では周囲の4回目やっていきたいと思います。前回最後の方で早々に呪春攻められるというところで終えました。今回はこれを防衛しつつ曹操を倒していくというところをやっていきたいと思います。で今回からは、声は後取りでやります。ちょっといろいろ考えながらやると喋りつつは辛いので、まあ、その点ご了承ください。で曹操軍が、まあ、攻めてくる前に玄関軍、これは劉璋のところですね、こちら降伏勧告してたのでそれが仲間になったという形です。でこちらは呪春を守ると同時に中央の深夜の方から北上するという構えを見せています。ちょっとこの呪春は動員に時間がかかってるんで間に合うのかどうかという感じですが、まあ、なんとかなるでしょうと。あと北の方今炎章が動いてるのも見えましたね。でここで都督に任命されるというが家を選ぶと。すまぬ、もうずっと君主の軍師のままでいきます。で円を攻めているところ、円を攻め落としました。呪春も一服ついた状況。あとはこちらのターンです。今は円章の守りに今曹操向かっているところです。でこちらは西からも安定や長安を睨んでいるところ、いい感じに曹操を削れてる。で大都督にここで就任しました。で将を攻め落とす。もう曹操軍はガラガラ状態ですね。しかも兵糧が少なくなっているのでまあ、倒しやすい状況。で陳留の戦い、ここは義援が活躍してくれました。で終わったはいいもののすぐに長雲に攻められる。でここでポイントなのですが、一度攻め落としてすぐ攻められた場合は本陣にいると傷ついた兵士が回復していくんですね。上の方のゲージを見、あの兵数のところを見てもらえば分かるんですが、本陣の中に入っていると猛烈な勢いで回復していく。これは城門突破されるまで、城内に入られるまで続きますので、まあ、うまく活用するといいかなと。押して参る。で長雲が入ってきたので、まあ、兵数回復は望めないので、長雲の相手をするために2つ目の城門の前で敵を倒します。上から弓を振らせ、そして下は足止め部隊を置いておく。義援を中心に置いておきました。この武将涼歌って言うんですね。ずっと涼歌涼歌と思ってましたが、なんでそういう間違いを今まで知ったのかよく分かりませんが、さてそろそろ長雲が城門突破。長子龍と共にいざ突入戦。わしを殺せる者はおるか。はい、おなじみのセリフです。ここで長山の長子龍が相手だ。貴様ごときが俺を殺せる者か。義援と長雲の一騎打ち。長子龍の槍受けられるか。長子龍の槍受けられるか。長子龍の槍受けられるか。いやー、自ら死亡フラグ立ててしまった感じですね。敵将を討ち取った。で義援を討ち取られてしまいました。かしこまりました。
いやそれでも強いですね。上からずっと矢を振らしてるのにまだ生き残っている。我が力その身で精い。かしこまりました。ここまで。それでもなんとか長雲を撃退しました。果たせずに。でも馬頭軍の方は降伏勧告でなんとかなりそうだったので外交で対応しました。申し上げます。と思ったらここで袁紹が連合を組み馬頭も連合に加わったので先ほどの降伏勧告はなかったことになり馬頭軍を倒さなきゃいけないと。結構遠くて強いので面倒なんですよね。なぜか周囲は高笑い。報告します。身に余る光栄ありがたく。敵軍が我が領内に向け出陣しました。で18万で炎将軍が攻めてくる。結局課題は取られることになりました。で総北を中心に曹操は西北一つのみ残すのみ。これ西北ではなく西北って読むんですね。よく西北と間違える人がいますが、まあ、ご注意ください。これで曹操を攻め落とし滅亡させました。ここで帝位に好かれると孫権が。もちろん名乗る名前はご存知の通りです。これで呉が建国されました。でも孫策いなくなり呉もできたのでちょっと孫策の嫁の姉のところに出向いて親睦を深めようかと。ちょっと勝共が遠くにねいたままでこちらは単身赴任でいますのでなかなか勝共とは会えない。でそうした中お姉さんと少し会話でもしようかなと。そうするとお姉さんがちょっと困ってるんですね。じゃあ手伝いましょうと。何か荷物運びを手伝うことになってます。いやー孫策がいなくなって大凶さんにも暇で何かいろいろ頑張ってるようですが。で場所を移動し役人見つかったのでだが荷物がまだ届かないと。で賊が現れてるのでならば倒しましょうという話になりました。まあ、ここはお姉さんのために頑張らないといけないよね。まあ諦めないで戦う。なぜか来てるんですね。いやーここで一騎打ちが始まり、もう周囲の武力が111という力に勝る値になっているのもすごいところです。まあここはあっさりと賊を討伐、そしてお姉さんの願いを叶える。身の程を知れ。いやお姉さんの願いが希望が叶ってよかったです。まあちょっと勝共となかなか会えないので今後とはお姉さんとも仲良くと。孫策と結んだようにお姉さんとも友達としてやっていけたらなと
思いますよ。いや、本当長く付き合いしたいものです。というわけで次に続きます。